せーの。びっくりして言ってにゃん。本当にびっくりしました。何にびっくりしたにゃんか？いやまさかスペインに逆転勝ちするとは。ワールドカップの話にゃんか。確かに見事なアップセットだったにゃん。はい、私もイタリア大会あたりからがっつり見てきたんですが。お前何歳なんだにゃん？優勝経験国を2つ倒すなんて、覚えがありませんね。あ、ちなみにウルグアイはかなり昔なんで覗いてください。お前失礼だにゃん。それより、このチャンネルはゆっくりサッカーチャンネルじゃないにゃんから、とっとと本題に行くんだにゃん。すいません、ちょうどスペイン戦後に作り始めたもので。やっぱり伊藤選手のマークを捨ててまでのチェイシングが効いたような。いいから早くやるにゃん。すいません、でもその前に告知を。よろしければチャンネル登録お願いいたします。気に入っていただけたらお願いいたしますなんだにゃん。というわけで本題に行きましょうか。今回はまあある意味この時期ならではというか、ラジオでもこの方の曲がかかり出しますよね。では行きます。今回のテーマはこちら。です。確かに命日が今の時期だにょんね。はい、1980年12月8日に、自宅アパートのダコタハウス前にて銃弾に倒れました。犯人のマーク・チャップマンの単独犯行とか、ジョンの反戦運動を嫌った CIA の関与説とか、いろんな説が出ましたが真相は闇の中って感じです。戦争がなくならない、この現代を、ジョンは天国からどんな風に見ているんでしょうね。すいません。一回こんな感じのことを言ってみたくて、やってしまいました。お前今日調子に乗りすぎにょん。せっかくのチャンスなんで言ってしまいました。あとちなみに二人目の奥さんが小野洋子さんだったこともあって、ジョンは日本にゆかりの深い方でもあります。一時期家族で軽井沢に滞在してた時もありますね。鬼押し出しにょんか？あとビートルズについても語りたかったのですが、長くなること必至なので今回はやめておきます。まあジョンとポールはポピュラー音楽における最重要人物だにょんからね。はい、今皆さんが聴いてる音楽で、この二人の影響下にないものはほぼないでしょう。というわけで曲の方に行きましょうか。今回もおすすめ曲ということで、なるべくとっつきやすい曲を選んだつもりです。まず一曲目はアルバムダブルファンタジーより、ウーマンです。これは名曲だにょんね。はい、この曲はジョンが亡くなった後にシングルカットされまして、当時全英1位、構成まで聴き続けられている名曲です。オジー・オズボーンもカバーしてたにょんね。そうですね、メタルの帝王もカバーしたくなるほどの、ポップソングの名曲と言えるでしょう。では2曲目に行きますね。2曲目はアルバムミルク&ハニーより、Nobody Told Me です。この曲は知らないにょん。はい、この曲はジョンが亡くなられてからリリースされた曲で、非常にポップでフックのあるロックナンバーですね。あんまり有名な曲ではないですけど、ジョンが亡くなられているのでおかしな話ですが、私にとってはある意味リアルなジョンの曲として記憶にあるので、今回挙げさせていただきました。ちょうど洋楽をがっつり聴き始めた時期にヒットしていたので、記憶に深く残っております。だからお前何歳だにょん？まあまあ、では最後の曲に行きます。3曲目は名義が確かプラスチックオノバンドとなりますが、ハッピークリスマスボーイズオーバーです。この曲もおなじみだにょんね。はい、タイトルでまあお分かりになるでしょうが、反戦を題材にした、当時はベトナム戦争ですかね。
政治色の強いクリスマスソングです。まあ歌詞はよくわからないけど、単純に素晴らしい曲だにょんね。そうですね、私たちは日本人なので歌詞の詳しい政治性はわかりませんが、曲として単純に好きなので取り上げてみました。年末とかに車の運転中にラジオでかかったりすると、何かわかんないですけど、しんみりしちゃうんですよね。本当に車運転できるにょんか？まあまあ、あんまりいないでしょうけど、聞いたことない方はぜひ聞いてみてください。とりあえず3曲紹介が終わりましたが、業務さん何か言いたいことありますか？うん、できればポールもやってほしいにょんね。ポールもソロとウィングスがあるので、なかなか難しいですが検討いたします。まず需要があるかどうかですよね。皆様もリクエストとかご意見ございましたら、ぜひコメントお願いいたします。待ってるにょん。というわけで今回は以上となります。それではまた見てにょん。